どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。もう年末なんですけど、今回はですねちょっとお知らせです。もう来年なんですけど、イベントとそれにまつわるちょっと面白いことの、告知でございます。まずですね、イベントやります。来年、2月なんですけど、2月の17日土曜日、15時から、なんと長野県松本にある島村楽器店さんのイオンモール松本でイベント開催します。入場無料でございます。すごいイベントなんですけど、これどんな流れかと言いますと、あの G ラブウクレレあるじゃないですか、いつもね、ガズが使ってるこの G ラブウクレレなんですけど、このウクレレをですね、島村楽器店さんの、まあ、松本店さんからですね、あのいろんなこうラインナップ、あのスペシャルオーダーをいただいたんですね。今回それがすごい出来がいいんですよ。まあ毎回いつも出来がいいんですけど、で結構なあの量があって、すごくシリーズ化になってるんです。ちょっと今写真載っけますけど、こんな感じのラインナップで、もうカラーバリエーションがあったり、フォーシーズンズっていうテーマのもとにいろんなカラーバリエーションとか、ボディもね、ちょっと今回新たにもじゃくんとあの島村楽器松本先生さんのいろいろこう話し合いによって、 G ラボスタッフとかと新しいちょっとコンセプトのモデルが一個並んでるわけです。で結構豪華なモデルがあったりとか、それをね、このあのオーダーしてくださったということで、まああのそのお披露目というか、なんか記念イベントですね。なんで今回その G ラボと島丸楽器松本線があの初コラボして、そのすごいいいウクレレがあの誕生したぞということの、まあ、記念イベントみたいなことだと思うんですけど、はい、そんな流れになってます。なんですけど、イベントはですね、入場無料とはいえ、もう内容濃厚ですから、ガズレレのイベントに来たことない方もめくるめく体験になると思うし、来たことある方はもちろん最高のイベントになると。ウクレレ持ってきてくださいね。課題曲も後で発表しますんで、みんなでセッションしましょうということなんですけど、入場無料とはいえ、受付をしてもらわないと、10分でいろいろ大変ということで、受付制になっております。で、それをですね、まず1個目のお知らせとしては、2月17日土曜日の15時からガズさんイベント、まあ、1時間2時間あったり、ラフにやりたいと思うんですけれども、はい、概要欄に、その詳細ページを貼っとくのと、あとさっきちょっと紹介させてもらって、このウクレレ、今日ちょっとね、お手元に、このガズの家にね、2本ぐらいね、届いてるんですよ。ちょっとこれも見ていこうかなというふうに思うんですね。で、これもですね、実は、もう、島村楽器店さんの、松本店さんの公式ホームページでもう販売が、開始になってるんですよ。もう購入していただけます。で、まあもしね、このシリーズご購入いただいた方は、その、もしイベント来られる方は、まあそれ持ってきていただけると面白いかなと思うんですけど、この制作秘話とか開発秘話を、その、島村楽器松本先店さんの担当の方と一緒にね、対談イベントでできたらいいなとか思ってるんですけど、はい、見てみましょう。ホイドーン、わー、美しい。見てください、この美しいカラーバリエーション。これは、本当今回の、もう一本しかないと思います。このグリーンも、このねウクレレに関する詳細は島村楽器店さんのホームページでものすごく詳しくスペックが載っていて、スタッフさんがねちょっと試し弾きしている、YouTube 動画もねあのシェアされてるんで、そっちの方もちょっと概要欄に貼っとこうと思うんですけど、ちょっとガズも弾いてみましょう。見て、ここに穴が開いてる。これサウンドホールがですね、ここに普通あるじゃないですか。こっちにも開いてるんですよ。これどういうことかというと、こうやって持った時に、弾いてる自分にもね、音が、ここに伝わるよということで、今回松本店さんのご要望でこれつけたんですけどね、もじゃくんもすごい、これは良かったというようなことを言ってましたけど、いい音ですよ。これピックアップ付き。で、これスペックはですね、ここがもうメイプルですね。で、これね、やっぱり今回いっぱい別注スペシャルオーダーモデルがあって、それぞれスペック結構違うんですよ。概要欄に貼ってある詳細ページ見てもらいたいんですけど、どんどんちょっともう一本ね、スペシャルオーダー品が、届いてるんで、それも見ていきましょう。これも今すごいいいウクレレです。こっち。これはこのケースから察するにちょっと大きめですね。はい。じゃあちょっと開けていきましょう。よいしょ。おお、これもまた。見てください。これがまた今回の、島村松本店さんの、こういうインレイ。これほんとベトナムのですね、貝職人が、手作りで入れていますから。この色もいいですね。ちょっとこう、サンバーストが、退化した
いい感じの塩梅が表現されている。チェリーサンバーストがちょっとね、経年変化みたいなのを再現している。はい、ここにも、はい、ちゃんと開いてます。これはコンサートサイズですね。もうやっぱりちょっとふくよかな低音がこちら出てきます。すげえ。やっぱりこれは豪華な感じする。弾いていてこのポジションマークがすごいでしょ。なんだけどこれどこ弾いてるか分かんなくなりそうに思うかもしれないんですけど、ここにちゃんとこれがついてるから分かるんですよね。このサイドポジションマークで結構大丈夫ですよ皆さん。はいはい、これも今回は両方とも今ご紹介したのはね、薄れるじゃなくて、まあ、フルサイズなんで、まあしっかりとボリュームもあって、これも素晴らしいモデル。これもその別注モデルのなんですけど、今回この、松本店さんからねすごいいっぱいのウクレレのオーダーがあって、ウォルナットの木材が今後ウォルナットのバリエーションもあったりとかして、それもすごく必見でございます。なんでこれね、まあイベントの告知でもありつつ、これ今回このスペシャルオーダーモデル、ガズレレ G ラボと、島村楽器松本店さんのコラボモデル、どれもすごくいいウクレレなんで、そっちの方もですねもうゲットできますから、もしいいなと思った方ちょっと一目散に島村楽器さんのホームページちょっと見てもらってですね、で、ゲットしていただければなというふうに思います。詳細はそこに詳しく書いてあるんで見てもらえばいいと思うんですけど、でまたちょっと話は戻ってイベントなんですけど、その2月17日の、15時ということなんですけど、オープンはね14時半ぐらいからということなんですけど、事前お申し込みが必要ですから、申し込みフォーム行ってちょっとお願いしたいんですけれども、どういう立地にあるかというと、松本っていうのはね長野県では真ん中よりちょっと北ぐらいのところで、東京から来るのはですね、まあ、電車でいうとあずさみたいなやつだと思いますね。あとは高速バスが結構発達してるんで、都心方面からとかと高速バスでもいいかもしれない。で松本からはなんかね市バスみたいなのが、そのイオンまで出てて、1時間にね、3本か4本ぐらい出てるようなんで、まあちょっとね、来るの大変で、松本は結構なかなかね、来づらいっちゃ来づらいと思うんですけども、長野県のですね、まあすごいいいところがね、こう詰まってる街なんですよ。すぐ隣は有名な安曇野っていう市があったりとか、まあ空気も澄んでてね、ちょっとピリッとする冬の長野県、ちょっと来てみたいなという方は、ついでにというかね、長野県、見物でもしていくのはいかがでしょうかと。で、あと、なんかね、名古屋方面からもなんか電車、なんだっけ、なんとか信濃とかいう電車があるってちょっと教えてもらったんですけど、ちょっとそういう、まあ、立地にあるんですけれども、まあ、そこでしかやっぱり体験できない、この松本で、私人がね、ガズが今住んでるのも長野県の南信州エリアなんで、まあ、ちょっとここから離れてますけれども、長野県の空気をちょっと感じたい方、ぜひ、お待ちしてます。で、イベントの内容はもういつものようにもう内容盛りだくさん、みんなウクレレ持ってきてくださいね、これかなりね、楽しいイベントになっています。いろんな質問に答えたりとか、みんなの、なんか、とにかく役に立って面白いイベントでございます。無料イベントだからといって、もうね、一切そういう、のはなしです。120% の楽しいイベントになっているわけでございますけど。まあでも今、やっぱりね、どうせ来てもらうんだろう、課題曲を設定しておこうかなと思って、今ふと思ってるのは、もちろん、ガズレレソングというガズレレの効果的存在があるんで、ガズレレソングは絶対やりますから、練習しておいてください。はい、ガズレレソングのね、練習 URL も概要欄に貼っておきます。あとはね、そうだなぁ。まあ、簡単曲をその場でレクチャーしていくっていうのもいいと思うんですけど、今パッと思ったのは、もうシンプルに、ルージュの伝言やりましょう。ルージュの伝言すごい簡単でね、入門工程を常にできるのはあるんで、まあね、課題曲を設けといてみんなで一斉にやるっていうの楽しいと思いますから、練習しておいてください。はい。そっちも概要欄にね、この課題曲ということで貼っときますから、はい。まあそうしてね、みんなでね、本当にこう、大きい声で、その同じ曲歌うっていうのはなかなか楽しい体験。長野県の綺麗な澄んだ空気の中で、はい。ぜひ皆さんイベント来られる方、まああんまりね、無理してね、来てもらう、場所が場所なんでね、まあ全国の方というのはちょっとあれかもしれないけど、ちょっと興味あるなという方はぜひよろしくお願いします。で、重ねこのね、今回のスペシャルオーダーの松本店さんと G ラボのこのウクレレたちも本当にいいウクレレが仕上がってますね。ホームページをね、島村さんのホームページをご確認していただくのもすごくで楽しいですよ。いろんなウクレレが、今までにない G ラボのなんつうのかな、一面が垣間見れるんじゃないかなというふうに思いますね。ぜひ概要欄ちょっとチェックしてみていただければというふうに思いますが、これとは別にね、Gラボガズレレのレギュラーラインナップのウクレレたちも
大好評で販売予約受付期間真っ最中でございますんで、いろんな、ウクレレチェック、エレキウクレレとかアンプもありますからね、ぜひよろしくお願いいたします。ガズの新刊、この新刊たちもぜひよろしくお願いします。この青い本はもうアマゾンでベストセラー1位獲得してるんですよ。ありがとうございます。もしいいなと思ったり、なんかいろいろ感想がある方、レビューをですね、アマゾンとか楽天ボックスに書けるようでしたら、お願いしていただけると嬉しいかなというふうに、そんなふうに思います。そういうことで、まあいよいよ年末ということですけども、片付けしてですね、おせちの料理の用意をして、お掃除して、新年を迎えますようにということで、そんな嬉しいお知らせでございました。それでは皆さん、ごきげんよう。バイバイ。